赤石吉井地区の皆様、お待たせをいたしました。音楽とアートが融合したサロン小鳥様で NCA コンディショニングのイベントレッスン開催決定。イエーイ。小鳥サロンをご紹介いたします。一読くださいませ。では、あとは音楽をどうぞ。Suddenly, I got half a man.